高校には生徒の夢や目標を達成するための環境がもう整っているっていうことが一番の強みだと思っております。東北高校に入学を決めた理由はもともと商業系の高校に行きたくって、で私立で商業系ってあんまりないからって思って、パンフレットを見た時に小松島キャンパスの IT っていうところを見て、もうここなら商業学べるって思って、自分が将来何につけるのかなみたいな、そこはちょっと苦労したかもしれないです。自分は兄がもともと東北高校出身で何度か部活に参加したんですけど、その時に顧問の先生がとても優しくて、自分もここで剣道をしたいと思って入学しました。最初は友達できるかなとかいっぱい不安があって入学したんですけど、ここは人数が多いんで友達がたくさんできたり、そういう中で勉強できるのはすごいいいなって。中学校からの仲のいい先輩がいて、それでここの学校に入ったっていうのを知って、それでもともとは本当はヨット部で一緒に船乗らないって言われて、それで入ろうと思ってどうしようかなって思ったら、まあ送信コースがあったので、あここならいい大学もまあ狙えるかなと思ったのでここに入学しました。志の高い仲間たち、生徒たちがたくさんいる。友達みんな優しい人ばっかだし、文化祭とかもすごい楽しかったし、体育祭も楽しかったし、なんか結構充実してる毎日だったかなって思います。大丈夫です、みんな支えてくれ。定期テストのたびに周りの友達と一緒に点数どうだったとか、問題ここ難かったよねとか、そういうのも言って、あと教えてもらったりも、得意な教科がある友達には教えてもらったりもできるので、それもやっぱり送信コースならではの生き生きとした瞬間とかかな。東北高校の見学の精神は個性尊重の人作りであります。授業が面白い友達とかに話したり、あとは去年の担任の先生とかにお話ししたりして、結構モヤモヤは結構消えましたね。それで学力が上がったとこですかね、成績がありました。なんか中学の頃は全然勉強できなくて、本当に勉強が好きじゃなくて、でもなんか東北に入ってから中学の時の数学すっごい低かったんですけど、いきなり高得点取ったり、お母さんにカンニングしたんじゃないのってカンニングしたんじゃないのって言われるぐらい点数上がって、公務員試験に向けた対策とかも先生たちがちゃんと対応してやってくれるので、勉強面ではあんまり困らないというか、模試の成績が悪かったりするとちゃんとここどうだったのみたいな言ってはくれるんで、昔の自分だったら多分復習もしてないなみたいな、それぐらいな感じだと思うんですけど、友達とかも多分結構送信コースだと頭がいい友達が多かったりするので、この教科だけは勝ちたいなみたいなのも思ったりして勉強に取り組めるんじゃないかと。卒業生が社会で活躍している方がとても多いということが言えると思います。というのはやはり本校での教育というものが、学力だけではなく社会に有意な人材を育成するということが本校が目指している教育でもありますし、そういう教育が生徒一人一人の個性を伸びしろを伸ばしているのだというふうに思っております。東北高校に入ってこう持っていただきたいもの、それはやはり目標であります。将来はウェディングプランナーになりたくて、ウェディングの専門学校を目指してるんですけど、そのために先生たちが結構動いてくれてて、なんか調べてほしいことあるとか結構聞いてきてくれて、で分からなかったこととか、その調べてくれたことによって結構ああなんかこういうのもあるんだなとか思ったりしたことが多かったので、入学したいなっていう気持ちですね。そうですね、なんかやっぱり人生で一度のその瞬間だから、なんかそれにはちゃんと答えてあげたいなって思ってます、ね、将来警察官になりたいので、そういうとこも考えて東北高校に入ります。うちの
祖父祖母が肉牛を育てるみたいな農家をやってるんですけど、なんだ国内の食料 の自給率とかが低下してるっていうので、まあ、農業関係の仕事に就けるように消費者と生産者をうまくつなげるっていうのをやりたいなっては思ってるんですけど。文教です。はい、文教コースは明るいコースですね。なんかもうみんな元気みたいな。それこそやっぱり2年生になったらこう文系、理系とか IT 系とかこう分かれていくんですけど、そういうなんか自分が目指してる進路とかはまあ選びやすいんじゃないかなっては結構思います。そう、綺麗です。うちのコースだとやっぱり講座8時間授業プラス講座みたいになってるんですけど、もう多分先生たちも帰りたいと思うんですけど、そういう時にしっかり生徒に寄り添って結構問題とか結構詳しく教えてくれる先生も多いので、いいサポートになってるんじゃないかなと思います。個人の意識とか意欲教えてもらわなきゃっていう、そういうのは多分まあ塾に行って、まあ、集中して先生に教えてもらってっていうのもできると思うんですけど、うちの学校にも結構多分できる先生、教えるのが上手い先生とか結構いるので、塾に行かなくても真面目に取り組めば伸びるんじゃないかなと思います。はい、行ってないです。ちょっとやっぱりトップアスリートを育てるという視点よりかは、1人の秀才よりも100人の恩人をという、まあ、これも初代校長が常々言われていた言葉であってですね、という言葉にも象徴されるように、トップアスリートだけをこうもてはやしているわけではなく、生徒たちもしっかりとチームスポーツだったりその仲間だったりっていうのをしっかり尊重しながら、ある意味こう先頭に立って引っ張っていっていただいているというか、そういう子たちがそれぞれまた次のステップでも活躍しているんじゃないでしょうか。笑顔いっぱいだし、部活動も充実してるし、先生たちもいい先生ばっかだし、いい高校だなって思いますね。そうですね、一言じゃちょっと言えないぐらい。ちょっと大丈夫、みんな支えてくれ。自分の中では結構生活のすごい大事なものになってたんで、僕もそうやって自分が一番落ち着ける場所っていうのを、まあ高校時代もそうでしたし、今現在もね、そういう場所を作って、やっぱり生徒たちにも学校に来るのが楽しいなっていうふうに思ってもらえるように。ありがとうございました。ありがとうございました。